どうも、ナオチンです。さあ、今日も未来のトランクス編行ってみましょう。そう、そんなことがあったんだ。本当に分かりにくいやつなんだから。それから少しずつ会話も増えたんですが、母さんのどこが好きになったのか聞いたときはすごく怒られました。つまらんことを聞くなって。それに俺がセルにやられた時、真剣になって怒ってくれたんです。でしょ。だからそう言ったじゃない。はい。へえ、あのベジータが、あいつそんな一面もあったんだ。でもよかったわ、向こうの世界が平和になって。はい、俺も過去に行った甲斐がありました。向こうの世界は平和を取り戻せた。だけどこっちの世界は17号と18号がまだ人々を苦しめてる。奴らをこれ以上野放しにはできない。番組の途中ですが、人造人間の情報です。現在17号と18号が襲っているのは人造人間め。今度こそ行ってきます、母さん。トランクス、大丈夫なの？大丈夫です。そのために過去で悟空さんやゴハンさん、そして父さんたちに会ってきたんですよ。過去だけじゃなく、この時代も平和にしなくちゃ。気をつけてトランクス、無理するんじゃないよ。はい。ちょっと久しぶりにウィスさんと戦ってみるか。あ、意外と強いな。あ、そうか、ブルーになってないからか。ダメージが、そうか、入らないわけね。なるほど。そうか、ポタラもこれ使えないね。ダメージは入る。あっちのダメージは全然食らわないから問題はないね。ウィスさんは全然勝てるな。よく頑張りましたね。